本当に雨降らなくてよかったなと思ってるんですけど、この夕焼け小焼け、ふれあいの里をお借りして、ちょっと演奏を3チームでやらせていこうかなと、やらせていただこうかなということで、今回ちょっと企画をやらせていただいた次第です。よろしくお願いします。今、稲城市、東京都の稲城市というところでですね、今活動をしてまして、チームという形じゃなくて和太鼓ユニットという感じでちょっと珍しい形でですねやってるんですけども、いろいろといろんな、チームに参加したりとかしながらやってるような、チームというかそういう形になってます。なので僕ご縁をいただいて本当にありがたいなと思ってます。はい。どうもありがとうございます。よろしくお願いします。打陣のチームはですね、この衣装がさつまいものような色をした衣装が打陣のチームとなってます。で今青梅市との紹介をいただいたんですが、活動は東京都羽村市というところで、練習をしておりまして、ここまで約1時間ぐらいかな
かけて車でやってきました。本日はこの焚き火と太鼓、なかなかレアなシチュエーションですので、楽しんでいただければと思います。よろしくお願いします。我々は、八王子市のめじろ台というところで、太鼓の活動をしているめじろ台太鼓という、太鼓団体になります。もうかれこれ26年ぐらいやってるんですけど、昨今のコロナでですね、非常にちょっといろいろと辛い時あったんですけど、今年になりまして一気にイベントが増えてしまいまして、いろいろ頑張っていこうかなというふうに思っております。I'll swing with you. Sing it with me. Sing it with me. And we'll go howling at the moon. It's no use living if you're already dead. It's not
worth saying if it's already said.